山本美鈴のハッピースマイル。おはようございます、山本美鈴です。この番組では毎週今を懸命に生きている人を一人取り上げ、その人の活動や生き方を紹介するとともに、その人のハッピースマイルを探っていきます。ハッピースマイルは人と人とをつなぐ合言葉、ルームズ衣川商事がお送りします。金沢柚子の生産者、清志農園田中玲奈さんにお話を伺いました。玲奈さんは金沢生まれ、祖父母の畑仕事や柚子の仕事を小さな頃から手伝っていました。浅川地区の祖父母の暮らす家に家族で引っ越してきました。飲食店で働いていた玲奈さんが23歳の時に、おじいさんは75歳、柚子と畑を守ってきたおじいさんの姿を見ていたら、これからの時代は農家の時代になるのかなと思い、受け継ぐことにしました。おじいさんは病気と戦っていましたが、玲奈さんが継いでくれて安心したのか、間もなく旅立っていきました。農園の屋号はおじいさんの名前を取って清志農園としました。柚子とヘタムラサキナスをどうやって育てて販売していくかわからなかったので、おばあちゃんに教えてもらいながら始めました。思った以上の肉体作業、天候に左右されるし、台風が来たら傷んでしまう。農業の厳しさを目の当たりにしました。600本ある柚子の木の草刈り、木の剪定、管理をして育てています。柚子は年間およそ8トンの収穫があります。10月半ばから11月半ばに収穫します。柚子はビタミン C が豊富で、種を水や焼酎に1日つけておくと、種の周りのぬめりが溶け込んで、お肌に良い化粧水として使えるそうです。柚子はサイダー、胡椒、ジェラート、チーズケーキ、和食にと幅広く使えるので大活躍です。柚子は捨てるところがないと言われています。そして加賀野菜のヘタムラサキナス、ヘタムラサキナスを作る農家は2軒しかありません。卵型の濃くて甘いナス、何にでも合うナスですが、揚げ物や煮物は甘みが出てほっぺが落ちそうです。11月には柚子の生産者や地域の皆さんと一緒に、東浅川小学校で柚子づくしのお祭り、柚子祭りを開催しています。浅野川沿いの湯涌温泉に向かう道の名前も柚子街道、金沢柚子としてもっと広めていきたいと思って取り組んでいます。現在は定年になったお父さんも手伝ってくれています。玲奈さんはアートが好きなので、農家と芸術や工芸がコラボして地域が元気になっていくようにしたいと、清志農園田中玲奈さんは語ってくれました。ハッピースマイルは人と人とをつなぐ合言葉、ルームズ衣川商事がお送りしました。